落車とその軍勢がルドラを侮辱した時、サティデービは憤慨し、落車の釘の炎に身を投じ、自らを灰に帰しました。その灰の中から女神が現れました。彼女の名はドゥマバティ。10大知識の女神のうち5番目でした。彼女はパールバティとサティデービの間に現れ、やがてパールバティと一体となりました。シャタビシャ、スワティ、またはアルダナクシャトラに生まれた真珠は彼女を崇拝すべきです。彼女を喜ばせるには、牛乳、水、バーダ、ナツメヤシを捧げましょう。ドゥマバティは赤い姿で現れます。背が高く、無毛で、厳格で、永遠の配偶者であるドゥマバンタとは異なり、独特の第二の誕生、サティデービの灰から生まれた、を受けています。彼女の戦車には常にカラスが乗っています。彼女の両手は扇のように広く、あらゆる邪悪な性質を払う能力を象徴しています。彼女の手は炎のようであり、彼女を崇拝する人々の願いを叶えると約束しています。